我らはゴミの分別団、趣味で人の敷地に入り、ゴミを分別して去ってゆく完全なる善のもの。おい新人、このマンションは民度がそこだから私たちで分別するぞ。はい師匠、でもやり方がわからないから教えてほしいのだ。よし見てろ、カンカンピンカンピンカンリンピンカンカンカンリンピンカンピンカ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 ンピン。粗大ちゃんとルールを守らないとゴミ収集の人が悲しむぞ。ゴミ収集の人泣かせる気か、親だけに飽き足らず。平日おい新人、この地域はマジでキモいから分別も一苦労だぞ。はい師匠、でも先も順調だ。私任せてほしいのだ。その息だ、ピンカンカンパンカンカンリンピャンピャンカンリンハピンカンパンチャンカンタカンラーチャンカン。気持ち悪い。ちゃんとルールを守らないと地球に優しくなれないぞ。地球と親には厳しいな、自分に甘いくせに。ファイナルステージ。おい新人、この豪邸は持ち主が行かれてるから以下の欄が分別するぞ。はい師匠、もう完璧に理解したから黙ってろなのだ。すいません、カンカンピンカンピンカンリンピンキンピンリンキンピンキンピンキンピンエンキンピン。ちゃんとルールを守らないと何をされても仕方がない。これはマジでそうだから親とかもそういうはず。それ言うけゴミの分別団、どんなピンチも乗り越えてきっと明日は君の街へ。 It's the rising for a shiny smiling world。 でもね刑事さん、私思うんです。分別しない人と私、本当の悪ってどっちなんだろうって。